自民総裁選で石破氏。ここ数日、お前が出ないでどうするんだ、という声をいただいている、に疑問の声。内容はこちら。自民総裁選で自身の出馬を見送る考えを示唆していた石破氏が、意味深な発言をしているようです。では、記事の一部を引用し、ご紹介いたします。石破氏はこれまで、新型コロナウイルス対策を議論するため、総裁選より臨時国会を優先すべきだ、と主張。自身の出馬は見送る考えを示唆していた。だが、27日に記者団に、ここ数日、お前が出ないでどうするんだ、という声をものすごくいただいている、と発言。総裁選について、全くの白紙、と語り、動向に注目が集まっている。石破氏のこの発言に千葉玲子氏も次のようにツッコミを入れているようです。玲子千葉。いや、それ以上に、お前が出てどうするんだ、という声の方が多いと思うのですが。お前が出ないでどうするんだって誰が言っているのでしょうね。もしかしてマスコミ？では次に、ネットユーザーの声の一部を見てみましょう。まずはこちら。石破はない。以上です。出ても、出なくても、どちらでもよろしゅうおます。はっきり言いましょう。日本国民は、石破氏に期待はしていません。出馬するのは自由ですが、どう考えても、勝ち目はないと思いますよ。石破さん。次はこちら。いつものお祭りですよね。軽いみこしを担いでわっしょいわっしょい。存分に盛り上げてください。困難スルーして、高市さん報道して。またマスコミの石破ゴリ押しが始まると思うと、正直言ってうんざりしますよね。次はこちら。野党からですか、その声は。誰がそんな余計なこと言うの。からかわれてるんじゃないですか。言っているのはマスコミでしょ。はい、出ろって言った記者さん、手を挙げてください。おそらく出ろと言ったのはマスコミか特定野党のどちらかでしょうね。最後はこちら。出ろよ、自民党の外へ。出るなら自民党から出て行ってください。石破さん、きっとそれは自民党を出ないでどうするんだの間違いですよ。毎回言ってますが、石破氏は自民党を出て野党と合流した方が、今よりもきっと自分の信念に近い政治ができると思います。結論。石破氏にお前が出ないでどうするんだと言った方は本気で言ってますか？これまで数多くの自民党総裁選に出馬した石破氏。結果はどうでした？常に惨敗でしたよね。今回だって出馬したところで惨敗に終わるのが目に見えています。そんな石破氏にお前が出ないでどうするんだはあまりにも無責任な発言だと思います。石破氏に謝ってください。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。